なんか二の腕の辺触ってみると、なんかザラザラしてるって思ってる人、一番その症状が目立つのが思春期ですね。症状が強い方だとザラつきが広範囲に広がって炎症を起こして意外と辛いです。どういった治療をするのかっていうと、一つはフロンソですね。有名なのがサリチル酸ワセリンです。じゃあ自宅ではどういうケアをしたらいいのかっていうと、もう断然です。とにかく本当なんですよ。皆さんこんにちは、皮膚科医の玉木由紀です。このチャンネルは二の腕のブツブツでお悩みな患者さんに正しい知識を世の中に広げるため、現役皮膚科医の玉木由紀がお送りします。今回お話しする内容は、二の腕のブツブツの病名、よくできる場所、いつ頃できていつ治るのか、原因、治療方法についてお話をさせていただきます。最後までご覧いただきますと、毛孔性対線という二の腕のブツブツについて詳しくなれると思います。綺麗な肌を目指して皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。さてさて、ちょっと暑くなってきましたね。そろそろ肌の露出も多くなってきて、なんか二の腕のここら辺触ってみると、なんかザラザラしてるなんて思ってる人いませんか？気になりだすと止まりませんよね。洗い足りないのかな？なんて考えて、自分でゴシゴシ洗ったりして赤くなっちゃったりとかしてませんか？二の腕のブツブツに本気で悩んでる人は絶対見てもらいたい動画なんです。この時期になると、よくね、ノースリーブが恥ずかしくて着れないんです、なんかこのブツブツあるのがコンプレックスなんですよっていう方がクリニックにいらっしゃいます。それ皮膚科学的にはですね、毛孔性対線、あるいは毛孔性角化症っていうような病名になります。対線って言葉って聞き慣れないですよね。で、簡単に言うと、小さくてブツッと盛り上がったものがたくさんできて、その状態がなかなか変化しない状態っていうのを対線っていう風に言うんですね。毛穴に一致した非常に小さくて、まあ、0.5 ミリ未満ぐらいのブツブツザラザラがたくさんできてします。で、場合によっては炎症に伴ってこの毛穴のところに一致した赤みが出ることもあります。この病気、とってもよく見られる病気で、受診していない方も含めると相当の数がいそうな気がします。で、実はこれって遺伝的には上染色体優性遺伝なので、まあ、分かりやすく言うと、皆さんのお父さんお母さんも若い時、実は同じ二の腕のブツブツに悩んでいたっていうことがあると思います。あとはですね、アトピーとか皮膚のバリア機能の異常があったりとか、あと思春期の方でちょっと肥満傾向にある方なども二の腕のブツブツができやすいと言われています。で、本当はこのブツブツはかゆみはないことが多いんですが、症状が強い方だとザラつきが広範囲に広がって炎症を起こしてバリア機能に異常があったりすると、赤くなんかニキビみたいな感じになったりとか、かゆくなっちゃったりとかして意外と辛いです。先ほど二の腕が多いよっていう風にお話しさせていただいたんですけれども、他にも人によっては太もも、肩とお尻とか、そういうところにできることもあります。あとはですね、頬とか耳のこの前あたりですね、こういったところにもブツブツザラザラってできるようなケースも中にはありますね。で、なんでこういったブツブツができてしまうのかっていうと、一つはですね、遺伝の原因もあります。一番その症状が目立つのが、なんといっても思春期ですね。この毛孔性対線については小学生ぐらいから認められることが多いんですけれども、一番症状がピークになるのが、まあ、思春期っていうふうに言われています。この後年齢を重ねて、まあ、30代とか40代以降は自然になんとなく消えていくことが多いんです。治療はですね、必ずしも行う必要はないんですけれども、でもやっぱり思春期で一番肌をこう出す時にやはり気になると思いますので、若い方で皮膚科を受診される方は結構いらっしゃいます。毛孔性対線のブツブツを組織で見るとですね、
毛穴が拡大、開いていて、そこに角栓が溜まっているって状態を認めます。で、本来皮膚ってターンオーバーして新しい肌になっていくのですが、このターンオーバーに異常があると、毛穴の周りの周囲の角質が分厚くなっちゃって、毛穴も結構こう広がっているって感じになってくるんですね。なので、まあ、簡単に言うと遺伝的な原因によってターンオーバーに異常をきたして、それでブツブツっていう風になってしまうんですね。まあ、皮膚科の本とかを読むと、良性で思春期を過ぎると自然に消えていくから様子見てもいいよって書いてあったりはしますが、そうは言っても若い時に一番腕を見せる服を着たい時に、そういう時一番気になる時、直したいですよね。で、実は私もかなりひどい毛根性体腺だったんです。で、頬とこの二の腕にあったんですけど、40歳過ぎた頃から特に治療してないんですが、かなり気にならない程度に落ち着いてきました。で、もう今では腕を出す服なんてほとんど着なくなりましたけど、若い時に治ってたらよかったなって思いました。でも、毛根性体腺については、残念ながら完治する方法はないんですよ。さっき申し上げたみたいにですね、年齢がですね、上がっていって、30代、40代になってくると、だんだん落ち着いてくるっていうケースがほとんどなんですけれども、治療しても、つるっつるってまでには、ちょっと持っていくことがね、ごめんなさい。結構難しいんですよ。ここ覚えておいてくださいね。で、まあ、優しめの治療で気長に治療するのか、副作用などももう受け入れて、お金をかけて自費で積極的に治療するのか、といったまあスタンスとか症状の強さで、治療の方針も変わってきます。じゃあ、皮膚科ではどういった治療をするのかっていうと、一つは尿素ですね。角質をこう柔らかくして除去しやすくするってクリームで保険適用となります。ドラッグストアさんとかでも購入できます。毛根性体腺の原因が毛根に溜まった角栓とその周囲の角化が原因なので、尿素で分厚くなった角質を柔らかくして、これらを取り除きやすくするってことが治療となります。尿素は市販のハンドクリームなどにもよく含まれている成分なので、安全性も高いです。あと、気軽に始められる治療ですよね。で、反面、効果もちょっと緩やかなので、症状が軽めの方向けですので、しっかり効かせるためには、高濃度の尿素が必要になります。尿素っていうのは 10% 以下とか、まあ、低濃度ですと、保湿成分としての役割を果たすんですけれど、やっぱり 20% ぐらいの高濃度になってくると、そういった角質の柔らかくするっていう作用も入ってきます。なので尿素を選ぶ際はですね、こういった 20% 配合のものを選ばれた方がいいかなと思います。あとですね、有名なのがサリチル酸ワセリンです。まあ、保険適用のある優しめのピーリング剤としてサリチル酸っていうのがあるんですけれども、サリチル酸も尿素と同じで角質を柔らかくする作用があります。で、これもごめんなさい、100% は治らないですけども、ご自身でケアしたら少しずつは目立たなくなるので、ぜひ、まあ、根気よく続けてくださいね。で、次にですね、有効なのがトレチノインのクリームです。トレチノインっていうのはピーリング作用が強い成分なんです。ブツブツの症状の改善が見込めて治療効果はすごく高いんですけど、赤みとかかさつきとか、まあ、ヒリヒリ感が出る方も結構多い治療ですので、最初から腕全体に塗るのではなくって、少量で、まあ、少ない範囲から塗り伸ばしてみてください。ニキビでよく処方されるディフェリンとかもトレチノインの一種にはなりますので、まあ腕のブツブツに塗って全く効果がないわけではないけども、ちょっと効果は弱いかなって思います。もともと顔に塗るお薬なので、まあ、顔の皮膚に比べると腕の方が皮膚もね、厚いので、効果が少ないのもお分かりいただけるかなと思います。その他に、まあ、クリニックでピーリングをするっていうのもいいですね。ピーリングは表面の角質を溶かして除去します。大体クリニックだと 30% サリチル酸マクロゴールっていうものを使用することが多いですね。施術後一時的に少し赤み、乾燥を伴う場合がありますが、これらの副作用は軽度ですので、比較的安全な施術となります。ただ、一
回でですね、劇的に改善するってことはないので、2週間から1ヶ月に1回のペースで受けていただくと、だんだん目立たなくなっていくよねっていうケースが多いです。ピーリングとかは色素沈着とか残すことってほぼないので、1年中できますし、気になっている方は試してみられるといいですね。それでも気になるよって方は、ダーマペン4って言って、髪の毛よりもさらに細い、もう本当に細い針を使用して、皮膚の表面にとっても小さな穴を一時的に開けていくっていう治療があります。この治療はもともと皮膚の新陳代謝を促進し、ニキビ跡とか肌の凹凸、あと毛穴の開きをこう滑らかにするものとして始まったんですね。ただ毛孔性体腺は遺伝性のものなので、ダーマペンによる治療後とかは尿素とかサリチル酸などの外用治療を続けて、半年に1回とかダーマペンでは治療維持治療をした方がいいでしょうね。ただダーマペンを 1,2 回したからといってつるっと正常にはなりませんっていうことはご理解くださいね。じゃあ自宅ではどういうケアをしたらいいのかっていうと、もう断然保湿です。もうとにかく本当保湿なんですよ。保湿をしっかりしてあげるってことで、先ほども申し上げましたが、角質をね、こう滑らかにすることができるので、尿素クリームによる保湿効果はもう最大限利用しましょう。で、本気で、二の腕のブツブツに悩んでいる方には、ぜひぜひ試してみてくださいね。あと、洗い方なんですけど、ゴシゴシ擦って角栓が取れるわけではなくって、擦ってしまうと肌を傷つけてしまったりとか乾燥させちゃうので、やめてください。溜まった角質を適切にね、除去するってことは、ブツブツの改善につながりますので、肌を傷つけずに、角に詰まった角質を取り除くためには、ピーリング成分が入った、洗浄剤、ボディソープとかを使用するのはいいと思います。ただ、やってはいけないこととしてはですね、分厚くなってしまった角栓を、鼻とかもそうですけど、これを無理に剥がして頑張ってピンセットでこう抜いたりってするようなことは絶対にやめてください。なぜかっていうとですね、無理にね、剥がしてしまったりとか、抜こうって思うと、周りの皮膚に炎症が起こって、そこに結局変な跡が残ってしまったりだとか、感染のリスクとかあります。なので、ピンセットでね、抜くってことは、絶対にダメですよ。あとアトピーとか、肥満が症状に関係しているんじゃないかって言われてますので、アトピーの症状があるっていう方であればその治療を、あと肥満に関しては適度な運動とか食事制限などを行うことは結果的に毛孔性体腺の症状が出にくくなるかもしれません。毛孔性体腺のように良性のものに対しての治療はどこまで行うかっていうのは本当にね、自分次第なんですよ。どこまでね、気になるのか、どこまで治療したいのか、どこまで頑張るのかっていうのは人それぞれです。効果のあるね、治療がね、いくつかあること、それに伴い副作用もあること、きちんとね、知ってからそれぞれがね、選択してもらえるといいかなって思います。今日は二の腕のブツブツの病名とよくできる場所、いつ頃できていつ治るのか、原因、治療方法についてお話をさせていただきました。今回の動画が少しでも役に立ったなという方は、高評価やチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。このチャンネルでは、皮膚をきれいにする動画やためになる動画がたくさんありますので、ぜひご覧になってください。次回は、鼻の黒ずみについてお話をします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは、綺麗な肌を目指す方へ、皮膚科医が肌のトラブルのお悩みを解決しています。コメントや高評価ボタンを押していただけると、今後の動画更新の励みになるので、とても嬉しいです。それではまた、次回の動画でお会いしましょう。